はい、こんにちは、純米酒専門屋田新宿三丁目店の斉明です。今日もご視聴よろしくお願いいたします。本日はですね、愛知県西尾市から山崎郷士の、山崎鴨酒というお酒、その夏の純米吟醸をご紹介したいと思います。瓶はこちらです。はい、こちらですね。これで山崎鴨酒、ね、山崎鴨酒と読みます。純米吟醸の、ここ書いてありますけども、首掛けにですね、夏の純米吟醸ということで、こちらは雰囲気ですね、作った新酒、そちらをですね、約半年ぐらい寝かせて、超熟したお酒なんですけども、夏らしくですね、さっぱりと爽やかな酸を感じさせる、そんな純米吟醸酒に仕上がっております。使っているお米は、夢山水という、これは愛知県の酒米なんですけども、山田錦を母親として、中部44号という、ね、お米と掛け合わせた、愛知県の酒造公的米を使用ということで、契約栽培を、ね、されている農家さんのお米を使われております。で、こちらの蔵元さんは地元銘柄は尊王とか、で有名なんですけども、県外、東京ですとか名古屋市内だとよく奥という一文字で奥と書くね、そんな銘柄で、ね、知られているかと思います。奥とかはかなり、濃いめの濃純なお酒なんですけども、この夏山崎鴨酒自体は、夏らしくですね、爽やかに仕上がった純米吟醸ということですので、一杯目に、ぜひ、飲んでいただきたい、そんな、仕上がりになっております。でちなみに愛知県西尾市というと皆さん何が、名物かご存知でしょうか。はい、有名なのはですね、抹茶ですね。はい、その抹茶の、町から届いた一本ということで、ぜひ皆さん見かけましたらご賞味いただければと思います。というわけで、本日は愛知県西尾市から、山崎鴨酒ご紹介いたしました。本日もご視聴どうもありがとうございました。